今いろんな SNS を更新し終わってやっときました。お待たせしました。うわ、ミラボありがとうございます。ありがとう、嬉しい。ボーイおめでとう、ありがとうございます。嬉しいです。今日もとってもね、あっという間に終わりましたね。今日もすぎて大変。今日はなんかまあとりあえず無事に生きてるので良かったです。ちょっと本当にやばかったね今日。本当にやばかったですね皆さん。こうして無理だよ、危ないから今日は特に。結婚だけ様さん無理だよ。あ、もう今日もまあいい日になりましたよ。かっこいい？痛くないの？でもなんかもう筋肉痛、練習の筋肉痛とかがあって、もともとだから、どれが今日痛くなっちゃったかわかんない。あ、でもこの肘がちょっと痛いです。あ、これ結構なんかやばいかも。そう、ここがなんかとっても腫れちゃってて、多分ね、私結構骨出ちゃって、こっち何もなってないから、やっぱちょっとじゃあ赤いかもね。ここが怪我しました。なんかね、私ね、さっきメールとかにあざができちゃってとか言ってたんですけど、それ ここの話だったんですけど、こっちの方がひどかったです。そう、痛いなって思ってたんだよね。すりむいてるし痛いなって思ってた。でもまあそんな気にすることはない、生きてるし。びっくり、こんな赤くなってるなんて。ミラボありがとう。あ、わっかくまありがとう。ミラボもありがとう、嬉しいね。痛そうだよね、でも本当に痛やばい、ごめんなさい、充電が そう、これはマジで痛い、押したら痛いもん。ちょっとなんかちょうど骨のところが当たっちゃったみたいですね。多分受け身で失敗したんでしょうね。ちょっともう何が起きたかあんま分かんないんですけど。そう、もうやばいです。もうとりあえず生きてるからもう何でもいいわみたいな、生きてるしベルトを防衛したしもう何でもいいわみたいな感じではある。寝るわ、明日早く起きたいんですけどね、起きれないよね絶対。ミラボありがとうございます。今日は特典会の時にハーフアップにしてもらいました。暑かったんで。ご無沙汰しております、ありがとう。あ、安全なパパありくまん、遊園地で遊んで帰りました、可愛すぎる。いいな、ミラもありがとうございます。試合の夜寝られるのかな。寝れますね。公演の日の夜の方がね、私は寝れないです。なんかそう、なんかわかんないんですけどね、なんか寝れない。さすがにね、試合の日って結構東京女子プロレスは朝の興行って、お昼11時とかの興行が多いからめっちゃ早起きになるので、名古屋とかから行くと、まあ東京にいても早起きになるんでめっちゃ眠い、普通に寝不足になっちゃうから。公演楽しみしてる、ありがとう。そう、めっちゃ眠たくてやばいです、普通に眠たいですね今。
でも今日はね、新幹線でもちょっとだけ寝てました。わ、近藤さん、あいくまでーす。クレープ食べた。え、今日クレープめっちゃ混んでましたね。してくれてほしい。え、寝たい寝たいけど、もう本当に用事もあるから目腫れてる。なんで、かわいそう、私こんな完璧なのに。あ、普通のクマとおしゃれなクマ、ありくまみおちゃん、嬉しい。石田さんとお話しましたか。石田さんちょっとだけご挨拶してもらったら、コスチュームの柄がすごいいいねって言ってくださりました。嬉しいです。変わったのね、気づいてくださって嬉しかったです。わあ、でっかくまさん、きょうくんありがとう。でっかくまさんいただきました。ここにここにいます。でっかくまさんありがとう、今日も来てくれてありがとう。いつもいつもとっても嬉しいです。ありがとうね。クリロナありくまー、かわいい、2個並んでてかわいい、ありくまです。え、これクマタワーなの？キョウくんクマタワーなの？これ。ありがとうございます。美味しいです。復習してください。ノモロッカありくまです。嬉しい。ミラボもありがとうございます。ベルトボームレットありがとうございます。IPO ザ防衛おめでとうミラボ、特典会もありがとう。こちらこそ来てくれてありがとうございます。え、そう、7月もダリさん来るんだってびっくり、嬉しすぎます。あ、生誕祭なんかまだ見れるんだ。え、私も見なきゃ。あ、もう見れないわ、今日までかあ、終わったら見れるかな。あ、信弘ありくまです。ブログにも書いてくれた、嬉しい。谷さんありがとうございます。ゆきは見れないですね、ファンクラブだから。ピエンでもゆきはもういっぱい LINE したからいいもん、自慢自慢です見たいけど、嬉しいな嬉しいな。今日はどんちゃんが普通に見に来てくれて、プライベートでどんちゃんと谷さんとゆきっていう久々の3人が揃えてとっても幸せでした。あ、バンドありくま LINE 見せてくれたらブログ見せてあげる。じゃあいいもんそっか、次の試合は7月の6日のなおさんの興行になります。そう、もう本当になおさん優しさで、そう選んでくださってとても嬉しいです。ありがとうございます。モバメ撮ろうと思って、モバメは基本6件毎日送ってるんですけど、5とかになっちゃう時もありますし、寝ちゃったりするとちょっと少ない時もあるけど、まあ、基本6届くよねみんなどうですか。あ、そう、ポップアップね、そうなの、私参加するみたいで、なんかあんまり詳しくわかんないんですけどそう、撮影とかもあるので楽しみですね。皆さんぜひ行ってみてください。え、今日なんかなおさんのところにたくさんゆきのファンの方がお礼言いに行ったみたいでなおさん言ってました。そう、あ、村間さんありくまです。え、多いでしょう、メールよかった。 DM あ、ちょっと見た見た見た、ありがとう。ゆきね DM とか見るので嬉しいです、ありがとう。そう、なおさん久しぶりに会いますね。いつだったかな最後、嬉しいです。なんかゆきが一緒にあの会えるって知る前から
アノンさん知ってたっぽくて、ちょっと匂わせメッセージみたいなの来てて、何のことかって感じだったんですけど、嬉しいです。参加するの褒めろと言われた本当ですよ。ナオさんが結構頑張ってくださって、そう、ゆきも結構普段はなんかあんまりそういう特別な興行に参加したことがないから、そう、すごい必死になって必死になって出たい気持ちを伝えました。ミラバありがとうございます、ありがとうございます。あ、劇場受け取ります、ありがとう。またね、1月が終わったらあのトーナメントも始まるので、頑張らないとな気持ちです。あ、頑張ります。え、一人もめ取り始めた、やばい、嬉しい。明日も送ります。沙織さん面白い、え、面白いよね、わかる、面白い、優しい。そう、パートナー見つけないと。あ、クマ飛んできた、カン君、アリクマ。海外行きたいです。4月9月久しぶりに試合見に行きます。お、嬉しい、待ってる、かわいい、やだ、アリクマ、アリクマ間違えた、こっちだったこっちだった。7月忙しすぎん、嘘、忙しいかな。わっ、文高、アリクマ、クマ飛んでくるとすごいわかるお、予定いっぱい、嘘、そんな忙しいのかな、ゆき、あんま自分のこと分かってなくて。そうかな、7月か、7月って忙しいのかな、分かんない、自分が何してるか、助けてみんな、私あんま分からないけど、試合2つとゼップ2つとあと焼津のやつかなわっ、まーさん、アリクマです、ウレクマです。ユキコに会いましたか、会いました、キラキラついてた、ニックネームじゃなくてすいません、全然斬新でした。おまみ8年目、そうなの、ありがとう。幕張メッセ、そう、幕張メッセ試合のやばくない、握手会かと思った7月ツアー、そうなの、ドラッカ祭も来てください。お、来月もプロレス先生したい、ぜひぜひ待ってます。北海道行きのチケ買いました、お、天才なのかな、ありがとう。そう、7月めちゃくちゃあるわ、確かにそう、いっぱいある。え、毎週会える、嘘、やばいね、毎週か。そう、八重洲も初めて行くから、みんな一緒に行こう、ぜひ。そう、え、フォーショット撮ったの羨ましい、そう、なんかいっぱいいてすごかったいっぱいいてすごかった。いや、私結構かやさんとまひろさんのリボン結構つぼっちゃって、途中らへんから、かやさん見るたびに頬が緩んじゃいましたなんか面白くて、すごい、ちょうど可愛くて、ちょうど面白くて、なんかすごい癒しで何回も見ちゃいました、あれ面白かったミラバありがとうございます。お、15分経った、ありがとうございます。釣りする、やばい、そっか、この間送ってくれたもんね、なんか石像みたいなやつ。行こう、みんな魚食べよう。楽しかったですね今日も。自分は結構もう自分のことでめっちゃいっぱいいっぱいだったんだけど、まあ、意外とそんなこともないわいや、今日ね本当になんでかわかんない、結構自分の人生的にはマジの山場だったんだけど、
今日マジで朝から調子良くて、なんか本当になんかね、いつもは結構朝から気持ち悪いとか体調悪いみたいなことが多いんですよ。試合の日って普通になんか心が弱いみたいで、こう見えて自分でもよく分かってないんですけど、でも朝起きた時からマジで調子良くて、今日本当にずっと調子良くて、もうなんか意外と元気でしたそう、意外と元気だったの、不思議だよね。そうだから今日新幹線で酔うこともなくて、普通になんか元気に進んでいきました。けど今日ちょっと調子悪いなって思ったのは、私あの試合前買うもの決まってて、ウィダーも買うんですけど、今日もウィダーをね飲んでたんですけど、何回か間違えてキャップごと食べちゃいました今日それが、そのミスがすごくて、いつもそんなミスしないんですよ。だからちょっと今日そこだけは調子悪かった、何回かパッて食べちゃった吸えないみたいなのが何回か、え1回じゃないんです、結構何回か起きちゃって、その時はあ普通に調子悪いのかなと思ったんですけど、まあ、それ以外は全然何も、そう別になんかめっちゃ緊張してるとかじゃないんですけどそうしかもね試合前、もうめちゃめちゃ前なのね、なのにそんなことが起きてました。ミラボありがとう、え5個もありがとうございます、ありがとうございます。そうだから今日はね、そうなんかでも元気だった、とっても元気だった。そう今日ねおにぎり食べたんですよ、珍しく。あクリルマさん、リクマです。今日はもう本当に朝からそんなにご飯食べてなかったんでお腹空いちゃって、物販前にもう行きますよって言われた時に、えでもってなって、あの海苔剥がしてご飯食べました。海苔ね歯とかについたら嫌だから海苔剥がしてちょっと二口ぐらいだけ食べましたね。そうえそう今日特典会めっちゃ元気だったよね。だから私なんかそれで今日結構なんか頭とか打っちゃったから、これがなんか人生最後のハイだったらどうしようと思ってあマジ笑い事じゃないんですけど、えなんかそうやって言われたんですよ、なんかお客様に、なんかえなんかすごい大丈夫みたいな、なんでそんな元気なのみたいな。逆に一周回ってさ調子悪い時にさ元気になっちゃう時あるじゃん、それなんじゃないみたいに言われて、もうそっから結構怖くなっちゃって、普通にえマジでこれラストハイなのみたいな、けどマジ普通に元気でしたね。よかった、ミラもありがとう、今日もありがとう。そうなんか言われたのめっちゃ怖かったね、けど違うそうでもないかもと思って。そう多分試合ってさいつもさなんか試合順に物販も来るんですけど、今日はちょっと早めにしてもらって早めの物販になってたので、多分試合から物販までの時間が過去一短かった、あと近かったしさ、だからだと思う。だからね今日めちゃくちゃ、いつもだったら試合終わってから 2,3 時間暇みたいなそうことがあるからね、その間にすごい眠くなっちゃって元気もなくなるんですけど、今日はもう試合して1時間後ぐらいに始まってたじゃないですか、だからめっちゃ元気だったんだと思う。わ、片筋さん、ありくまです。そう元気なの特技かな、特技なのかな。そう今日多分そうスケジュール的に元気だったんだよね。そうあのえ見てこれ、ゆきの好きなベーグル全然食べてないんだけど、帰りに買ったんですけどね、明日食べようと思って続き置いてきます。あピコピコ石ありくま、それ買えなかった悲しみくま、次こそリベンジくま。あんなに今日本当にたくさんの方が会いに来てくださってめっちゃびっくりしましたね。なんかいつもびっくりするんだけど、今回結構始まるのも早かったから、えみたいな、このみんな私のために並んでるのって普通に言っちゃいました。みんな私のために待ってるのみたいな、なんか自分がなんかすごいびっくりしちゃってそれでまだ買えないって言ってくれる人がいるのはとてもびっくりです。思ったより話せる、そうなの今日早かったよね。そうなのよ、
そう、これめっちゃ美味しいです。これしかもこれなんで、これこのマックあるとアレルギーあっても食べれるのでめっちゃありがたい。今回なんかスタバの新作がめちゃくちゃこのシリーズなんで、めっちゃプラントベース、あ、植物性なんでめっちゃありがたいです。これそうなの、みんなも食べてみてください。これもだし、マフィンもあるし、ロールケーキもあるし、そう、めっちゃもう一個ご飯系もあった気がする。まあ小麦は使ってるんですけどね、仕方ない。カレンダーそう、前用として忘れちゃったから今日思い出してよかった。ゆき、結構みんなに会ったらお話ししようって思ってることあるんだけど、まあ普通に頭良くない多分、だから忘れちゃうのいつも家帰ってあみたいな時ある、言いたかったなみたいな結構あります。そう、結構ね、買えなかったって言ってくれる人いっぱいでびっくりですね。そう、スタバ行ったらぜひ買ってみてください。これ温めても美味しいです。ケデキ、あのバナナ小麦粉マフィンシリーズも結構好きなので、はい、スタバで結構ねありがたいなって。工夫だったけど胸いっぱいです何それ、すごい。そう、息も話せなかったなって思うこと結構あるけど、なんかそういうのを思ってなさそうって思われるのがまあ残念なところです何も考えてなさそう、まあ何も考えてないんですけど、まあ、ちょっとした後悔はあるよみたいな、人間だよみたいなことは思ってくれれば嬉しい。あの、喋りすぎて喉が渇いてきたのでもうやめますね、声枯れそうなのでこれ以上やるとすいません、ちょっとそろそろ喉が渇いてきちゃいました。そうです、わ、なんち2つもクマ、ありクマ、嬉しいね。今日列すごかったよね。そうなんです、なんか自分はなんかそんなに応援されてるんだって思う、嬉しい、本当に嬉しい。わ、アイカちゃん、アリクマです。嬉しいです。本当にみんながいなくなっちゃったらもう無理なんで嬉しいです。さやちゃん、アリクマ、かわいいクマ、ありがとう。いや、クマいなくなっちゃった。今ね、おしゃれクマとゲームクマとビッグクマが並んで可愛かった。みんな飛んでっちゃった。大きいの以外飛んでっちゃった。クマ配信、今日もクマ配信でしたね。ありがとう皆さん。そう、嬉しかったので夏もみんなに会えるように頑張ります。はい、もっといろんな人に。やりたいと思ってもらえるように頑張ります。みんなのポトレ入手困難レベルを上げていきたいと思います。みんなも一緒に上げていってください。やっぱどんどん難しくならないとなんかやりがいなくなるじゃないですか。まあ、スーパーマリオとかもね、どんどん難しくなるから楽しいよみたいな。なんでみんなもね、やっぱずっとこのままでいいんかって、現状維持でいいんかって、そんなの楽しいんかって話なんで、みんなでね、どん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 上げていきましょうね。はい、じゃあいつも頑張るんでまた会いましょう。明日はちょっと予定はあるっていうか、ちょっと普通にお仕事みたいななんかあるんだけど、まあすっぴんだし普通にオフなので、ちょっとショールームするかは分かんない。あまりにもブスだったらやらないかもはい、あまりにもね疲れていたらやらないかもしれないけど、まあやるってなったらまたメールします。はい、今日もありがとうございました。結婚して、無理だよ、見てよ、あざだらけ、こういう時だけはい、それじゃあまた会いましょうね。おやすみなさい。バイバイ。